。お母さん、何？うん。今日？誰の？私の？そうだっけ？ああ、そうか。そうだよね。すっかり忘れてたわ。ごめんごめん。うん。自分の誕生日なのにね。おかしい。え？誰に似たんだって？そんなのお母さんに決まってるじゃない。やだな、もう。まあさ、誕生日が嬉しいとしてもないしね。いや、だから誰もお母さんの歳のことは言ってないでしょ。何拗ねてんのよ。信彦さん？うん、まだ帰ってきてないけど。そうなのよ、この頃忙しいらしくて、ずっと残業続き。うん？そんな、私たち一緒になってもう3年になるのよ。寂しいなんて今さら。ごめんね、キャッチ本だ。ちょっと待ってて。もしもし。今どこなの？そんなひどいじゃない。約束したでしょ、今日はちゃんと帰ってくるって。どうして2週間も毎日残業が続くのよ。ねえ、そこ本当に会社なの？本当に？だけどちょっと今の誰？嘘よ、誰かいたじゃない。誰なのよ。あなた、今日が何の日か覚えてないの？違う、結婚記念日は半年も先。そう、いいの、思い出せないなら。分かったわ。あ、待って、まだ。覚えててくれたんだって。感激だな。もう分かってる。分かってます。持つべきものは親と親友ってことでしょ。感謝してますって。本当、それはそうと。お母さん、今度の日曜日そっちに遊びに行っていい？うん、いろいろと相談したいこともあるしさ。